さあ今回は砂の大地ラネールだったかな、ラネール鉱山、なんか鳥取砂丘的なとこかなと思ったんだけどちょっと違うな。ラネール鉱山、なんかもういきなりダンジョンっぽいね。ここ数百年で一気に砂漠化が進んだ。あ、なるほど。隣のエリアはすごい森がたくさんあるのにね。さあこういう感じになってんのね。なんだこのラピュタの飛行石的なやつは。めちゃめちゃ怪しいじゃんこれ。スイッチ？いや絶対これラピュタの影響を受けてる。お？あ、話せる。お前どっから現れた？だ？オイラだ。現れた？だってなんか方言っぽいんですけど。ここで時空石を集めてラネール錬石場まで運んでるだ。危ないから人間はその青い石触っちゃなんねえだ。この空間に時空の転移を確認。青い石に衝撃を与えた影響で付近の空間内だけ時間が遡り過去の状態になっているものと推測。あ、じゃあこれ過去なんだ。昔はこういう文明だったんだね。あ、やっぱりこれ乗れる。しかも思ってたよりもなんかすごいんだけど、先進的なのか古臭いのかよくわかんない。ついた。さあゼルダはこっちだ。お金たくさんあるのに。ちょっとまた雰囲気変わったね。行き方わかんないんだけど、このなんか岩が邪魔してる？なんだ？なんか出てきたな。あ、なるほどなるほど、こうやって過去にしていくのか。あ、これいける？あら？そんなことないよねこれ。そんなことあったわ。やべ、死ぬのかそこ。あ、ダッシュで行けば行けるわ。これで倒して足場にしていくみたいな。あ、そういう感じ。なるほど。爆弾持つかな。この部屋はとりあえずこれ岩壊して、これちょっと気になるよね。これこれは、この扉の開け方わかんないよね。左にあの岩ちょっと怪しくて、ここに爆弾があるっていうことはもういかにもいかにもなんだけど、絶対届かないねこれ。あ、
でもちょっと転がるね、これ。転がるから投げるんじゃなくて、こうか。いけ、転がせ。あれ届いてる、あれ。いった、出てきた。ってことで今度はこれだ。さっきの時空石を押した影響がここにも出てきてる。あ、これで何か動かせるようになったんじゃない？あ、これをこの中に入れれば。いった。なるほど、そういうことか。ここはもう昔の面影が見る影もないね、ここ。回転してくる、危ねえ。もう あ、これ怪しい。絶対これあの岩だ。待てよ、これ登る。爆弾を投げたい。よし、オッケー、来た。で届く？いた。オッケー、もう一発。あれ、なんかあのさっきの骨もなんか復活したね。うわ、化け物だ。なんか化け物が、なんか武器装備してんだけど、助けてけろー。とりあえずこいつらやっつけるか。うわっ、うわっ、いって。ちょっと待って、やば。うわー、これは強いぞ。うわー、感電する。うわー、ちょっと、あら、やべ、こいつ強すぎるな。先手必勝。あ、やばい、くそ、一人やっつけた。ほら、うやい、やっつけた。あ、ね、今なんか開いたでしょ。やったー。どれだ、助かったけど。もう少しで奴らに電源抜かれるところだったけど。ん、お前ビートル持ってるけど、それはラネール製の旧型だ。助けてくれたお礼に、お前のそれ改造してもっといいものにしてやるぞ。ちょっと貸してけど。旧型らしいよ、あれ。
フックビートルに改造してもらったハサミが大きくなって物を運べるようになった。うわ、やば。 UFO キャッチャー的な。あ、わかったぞ。早速これだ。これあそこに爆弾を投げ入れたいんだけど、リンクが投げても爆弾が届かねえから、さっきのやつ物運べるんだもんな。お、オッケー。で、あ、いた。あ、いた、オッケー。とりあえずここ行けるようになったけども、さ、ここに来たけどどうすりゃいいんだ。あそこ動かしてみたけど全然関係ないな。ってことは、あれ、なんかここ怪しい。あ、木の上に穴がある。痛い痛い。うわ、ちょっと角度難しいなこれ。さあ、これでいけ。いった。さあ、そしたらこれ乗ってきたから、次はこっちか。邪魔。あれ、なんか今あったんだけど、もうなんかスイッチある。うわ、いた。お、なんか行き先通行止めになってる。ゼルダ、二人組でこの中に入っていったんだって。ドカーンと爆発して、それで崩れて先行けなくなったのか。なるほど。これは時空石っていうやつを起動させて、ちょっと時間を戻すしかないねこれ。あった。あれ、ここ、あれ、元に戻んない。これ話しかけてみるか、さっきのやつ。よし、やっつけた。あ、この外に出ると骨になっちゃうんだね。助けてくれてありがとう。ここは時の神殿、女神様が作られた神聖な時の扉を安置してる場所だ。オイラは神殿周りの掃除盤だけど、時の、扉に行きたいのならそこの門をくぐった先だけど。それならラレール錬石場と時の神殿が地下でつながってるけど、ラレール錬石場はここだ。ちょっと待ってよ。だいぶ戻んなきゃじゃん。